テレビキャスターがつけたら壊れる情報めっちゃ出てない。なんかコーナーセンサーが音鳴りっぱになったとか。そんなん言われたら怖い。外しますけどって何か。外しちゃう。話は何なんだろうね。じゃあ私たちわからないことが多いんで。秀川でーす。今日何よ。今日は、はいはい、テレビキャンセラーを、はい、ディーラーにつけに行ってきたということで。なんかさ、はい、それテレビキャンセラーつけたら壊れる情報めっちゃ出てない。なんか出てますね。なんか不具合情報でもめっちゃ出てるやんな、はい、なんの今日の企画は今日車を壊しに行こう。よいよいしでも確かにこの間ちょっと長距離乗ったんやけど、はい、テレビ見たいよね。見たいですね。なんかやっぱりナビ機能がめっちゃ豊富なんやけど、はい、YouTube とかも、はい、音声流れてんけど画面見えへんみたいな、はい、そういうところがさ、はい、なんかやっぱりちょっとしたところが、はい、んってなるよね。そうですね。でも社長って音楽聞かないんですか。その音楽とかはね僕も聞かないんですよ。あテレビとか、はい、もうテレビでニュース流してるぐらいがちょうどいいです、はい、僕。あもうその音楽とかなんかもう頭痛いなおじいちゃんもうおじいちゃんやもうその無理やもうなんか何でもええねん。何でもいいからもうテレビ流してるから信号待ちとかであって見れるやん、はい、そういうのがしたい。信号待ちでも見れないんですか。パーキング入れんと無理なんじゃない多分。ちょっと古いですね。なんかねこれ結構僕分かってないんですよほんまに、はい、知り合いで新しいアルファード買った人が、はい、テレビキャンセラーキットつけたらなんかコーナーセンサーが音鳴りっぱになったとか、はい、言う人もおれば、はい、なんともないでっていう人もおるしで YouTube でもつけてて問題ありませんっていう人もおれば、はい、これはやばいみたいな。なんかテレビキャンセラーで YouTube 開いてもらったらむちゃむちゃ出てくるね今。でも俺見たんやけどそれをテレビ検証。あ今日はそうやね。でさせっかく新車で買ってるし保証もあるから、はい、例えば町のカスタム屋さんに行って、はい、テレビキャンセラーキットつけてくださいって言ったらやってくれると思うんやけどトヨタさんの保証が切れたりしたら嫌やから、はい、またちょっとディーラーさんに行きましょうか今回も。そうですね。これぐらいどうなんか分からへんけどなんか この機械をつけたら保証対象外ですとかなるかも分からへんけど、はい、でもやっぱりそこでやってもらってたらさいやどうやってやってん言えるやんとか、はいうん、だからそういうのでまたせっかく新車で保証も残ってるんでそこをちょっとどうなるの。壊れたら嫌やけどでも壊れたらトヨタさんでやってるからさ、ね、変えてくれるな多分あんたのせいやって棒読みあんたのせいやなって言いやすいやんか。言いやすいですね。まあでも走っててもういろんなことあるよな、はい、テレビが10分に1回消えるとか、はい、なんかいろんなこと言ってるみんな。どれがほんまなのな。ほんでなんかこうテレビキャンセラーキットっていうのも、はい、結局なんかキットがあるやん、はい、そのキットも何種類もあんねんってなんか聞いた話やけど、はい、安いのもあれば高いのもあるやけどトヨタさんはそのキャンセラーキットはなんかこう保証が使えたり使われへんかったりみたいな、はい、って言ってた。保証が使えないだとだから安いやつがなんかねベジタベジタ出た今ベジタらしいだ今ベジタムカつくわええねええねそんな。いやまあそういうのがあって、はい、ほんまに俺はちょっとなんかせっかく買ってるからさ、はい、新車で保証が切れるのが怖い。お金も高いやろしさ、はい、ディーラーに行こう。もうディーラーで話聞きに行こう。そうですね。じゃあまあ行ってみますか、はい、せっかくなんでディーラーに。ディーラーに、はい、行ってきます。はい。本編の途中ですがお知らせです。経営セレクションでは店舗拡大のため一緒に働ける仲間を募集しています。こちらの電話番号か僕のインスタまでぜひご連絡ください。一緒に働けるのを待ってます。あ、すいません。はい。結構スムーズにいったね。そうですね。ちょっと、ちょっと僕分かってないんですけど、ちょっと取り付けるもんなんですか。設定いじくるもんじゃない。なんか YouTube で見てたら、はい、これナビの後ろに配線がいっぱい出てるやん。はい、その配線がカプラーっていうのがあるんだけど、そのカプラーを外してそこに間につけてカプラー差し込むみたいな、はい、ほんならずっと走行してますよみたいな。あナビの脳みそバグらせるみたいな、マトリックスみたいな感じな。どういうことなの。それに対して商品が出てればって言ってたけど絶対出てんちゃう。おなんやろな、ないんかな。ほんなら気をつけてもらうと無理なのかな、うん、まあその時にちょっと社長そうやね、ちょっとうんグイグイ聞いていこう、はい、もうグイグイ系 YouTuber で行くから、うん、はい、それで行こう。じゃあ行ってみます。はい。2 hours later。 はい、行ってきました。はい。でですね、はい、何でしたっけ。キャンセラー、テレビキャンセラー、はいはい、テレビキャンセラーのあれで行ったんですけど、結果としてまあ僕オイル交換とテレビキャンセラーで行ったんですよ。はい。でまあオイル交換やってもらってまあ雑談ですけど4リッターはい、ぐらい入ったんかな、エンジンオイル。ちょっとオイル代も上がってますと言われて、はい、8000ぐらい、はい、はい、
まあオイルはいいんですけど。でですね、そうテレビキャンセラーの方やっぱり言われました。まあこういうなんかこう見積もりというかチラシみたいなの、やっぱり何でも世の中もう誓約書になってきてますね。そうですね。ねえ豊田さんすごいわ。もう誓約書に書かんとチェックしてもらわんとダメだと。はい。でお話の中で言ってたんですけど、はい、まずテレビキャンセラーをつけれますと。はい、はい、いけますと。うちから商品出てますっていうことも言われました。はい。ほんで、あ、そうなんですねって言って、じゃあお願いしますって言って、で、なんか壊れるって聞いたんですけどっていう話をした時に、はい、まあ不具合出るかもねと、はい、僕が言ってた通りでしたね。ナビと配線の間になんか機械をつけるんで、はい、言うたら不純物入れるみたいな感じなんで、はい、壊れる可能性もなきにしもあらずみたいな、はい、異物が、そう異物がって言ってたな。で、それを言われて、そんな言われたら怖いよ。怖いですね。の。で何にもないけどなった時は何とかしてくれるんですかって、保証とかあるんですかって言ったら、はい、まあ外しますけど外しちゃう、外しますけどって何、ね、外しちゃうって、もう見れないですよね。はい、まあもうそうですね、うん、で一応物が3万円ぐらいで、はい、あ3万5千円ぐらいで、工賃が1万円ぐらい、はい、で4万5千ぐらいやったんですけど、外したそれもうもったいないやん、はい、やけどそれは買い取ってなんかこうできるんですかって、やってくれるんですかって言ったら、いやまあまあそんなちょっと新しいお車なんで、私たちもわからないことが多いんでって言われたよな。そうですね、はっきり。えっと思って、あ自己責任っていうこと、自己責任って言われましたね、はい、なかなか自己責任も何もあんたらが出してる車やないかって言いそうやったけどね、はい、できるのはできると、はい、でまあ誓約書、はい、みたいなものも、本製品はナビゲーション本体に対して GPS 信号、車速パルス信号、パーキング信号を擬似的に一定条件に設定および規制を行っていますと、はい、そのため車両およびナビゲーションの一部機能に関して作動しなくなる場合がありますって書いてあるのに、はい、チェックしろと。おでそれを誓約書改定じゃないと取り付けたりできへんけど、はい、なってもお前らがチェックしたんやから知らんわっていうのを言われました。あしかもこれ今一瞬映してるんやけど、はい、これ大阪トヨタさんから出してる、もううちから出しますって書いてあんねんか、はい、誓約書の方には本商品はトヨタの純正部品ではありません、当社の指定部品となります、はい、だから知りませんと、はい、いうのにチェックをつけろと。なんかどうなの、これだけ客観的に聞いてどう思う。まあちょっとあんまつけたくはない気はしますけどね。でもそれほどやっぱもう見たいんじゃっていう意思が強いのであれば、まあ、つけてもいいんじゃないかなっていう。そのお金もちょっと無駄になるっていうなあ、外さなあかんもん、はい、まあ、だって異常が出たらそうなろうな、外さなあかんな。まあでもそんなにあんまり聞いたことないですとは言ってましたね、事例というかこう過去に。なんかさ昔例えば携帯の買い替えするやん、はい、その時そこの携帯ショップさんでデータの入れ替えやってもらう時、データ消えるかもせえへんけどみたいな、はい、誓約書あるやん、はい、そんな感じなんかな。あもう100人に1人1000人に1人とかの確率やけど不具合出ても知らんでみたいな、あんまりないけどねみたいなぐらいなんかな、はい、その1人になるのが社長。そうやな、どんだけ悪いんじゃん、お前豊田さんの車乗られへんよ、ね、あとバカ野郎お前。あ違うんですか、バカ野郎。いやまあね、はい、一応まあその見積もりと、はい、物もこんなんですよと、はい、走行中の目的地設定とかもナビの方もできるし、はい、指定部品トヨタさんから出てますよっていうので、はい、つけれるとは言ってたけど、はい、つける、どうする、どうします、社長。いやまああとはじゃあコメント欄でつけた方がいい。あつけた方がいい、つけろっていう人は。いやいや絶対そのコメント欄ではいやお前がつけたいかどうかやろって言われると思うけどみんなつけてるか聞くじゃん。まあつけていただきたい、なんかこうやっぱ悩んでる人もいると思うんです、うん、同じくつけたいなっていう人なんもないと思うで、もう実験台で社長つけといてください、つけてみてちょっとレビュー教えてくださいみたいなそれで言うか、そういう声が来たらじゃあつけ、あそうですよね、社長でちょっと一回見てみたいです、うん、お前どこみたいな感じすんなよ、お前俺のことお前社長が大丈夫なら僕もみたいな、新薬の実験みたいな感じにすんなよお前、どうすんなよお前、考えなくなってきたらバカ野郎お前。いやまあね、まあまたコメント欄ちょっと言ってください、はいはい、またチャンネル登録といいねお願いします、はい、じゃあね。I just wanna give you all I can. There's something but you, baby, and I can't get enough.
than the joking man.